はい、まさに TV チャンネル系けいちゃんが送ります。今日はパパとじいちゃんが餃子の皮がへんてこりに向いているかというと、餃子の皮をやっているので、ここをレビューします。はい、じゃあまずパパとじいじが1個ずつやりました。どっちがうまそう？本当だけだよ。手元というと顔まで映してしまう。顔はいらないから。後で編集する。切るよ。23分。今パパの方出ます。パパうまいんだよね。パパいっぱい入れられる。これは入れないんだよね。俺めっちゃ買ったね。ケイスケの汚ねもん。っていうかね、俺のね、生地にね、それ入れてねどう見てもジジの方が綺麗だな、パパよりも。いや、パパの方が綺麗ですよ。嘘だろ？すっげえあれだな。ケイスケ。すげえひいきだな。パパの方が今断然できている。や、速さじゃないんだよ。綺麗さってうまそうだよ。じゃあどっちの方がいいかな。どっちの方がいいと思いますか？じゃあ